私は一人でも全然寂しくないの。仲間外れなんか気にしないもん。ひなこ、お友達のところに遊びに行ったんじゃなかったの？男の子と遊ぶ子はおままごとに入れてあげないだって。じゃあお姉ちゃんと一緒におままごとしよっか。本お待たせ。お姉ちゃん。何かいいことでもあった？ううん、昔を思い出してた。お姉ちゃんって小さい頃からずっとお姉ちゃんだったんだなって。ひなこ、私ね。これお姉ちゃんにあげる。綺麗だわ。ありがとう。ひなこ、親に向かってその言い草は何だ。お父さん、やめてください。中高あんなにも高校娘なのに、どうして妹の前は何もかも正反対なんだ。どこ行く？話はまだ終わってないぞ、ひなこ。お父さん、ひなこだって分かってくれてますよ。分かってたらどうしてあの態度になるんだ。これも全部お前がひなこをずっと甘やかしてきたからだろう。ひなこ、お父さんはね、あなたのためを思って友達のとこ行ってくる。早めに帰っておいでね。
ってたまるか、そんなこと。土砂崩れで通れない。昔はここ登ったな。拝んでおこう。神様、私はどうしたら。人気がないな。千鶴屋なら誰か来てるかな。すいません。運転手さんいませんか？
の道を探そう。この先に抜け道があったはず。絶対に呪いよ。あんなひどい死に方あるわけないもの。私なら絶対に嫌。そんな家。噂をすればなんとやらだよ。裏切り者。咲子、どこ行くの？こっち通るの珍しいね。車が道を塞いでてさ。千鶴や？今は誰かと喋りたくて。私も後から行くね。うん。じゃあね。裏切り者。どこ行ったんだろう。破られてる。シュウだ。よ、相棒。シュウ。あのさ。うん。なんか言ってよ。お前こそなんか言うことはないのかよ。相棒にないんだったら私にだってない。お前らしいや。受け身な生き方なんてお前らしくないぜ。お前が自分で選んだ道なら俺はいつまでも応援するからな。シュウ。シュウ君、お待たせ。ひな子もいたんだ。リンコ。
何の話をしてたの？いや、大した話は。誰かとおしゃべりしたい気持ちだったんだって。気が紛れたよ。それはよかった。お役に立てて光栄の極み。会えると分かってたら借りてた雑誌持ってくればよかった。ああ、貸したままでいいよ。インコに貸した時点で戻ってくると思ってないし。んだとこんちくしょう。笑いすぎだよ。咲子だってひな子から何か借りてるんじゃないの？私なんかあったかな。ねえひな子、じゃあ私が借りてる500円も返さなくていいよね。咲子利子つけて返すとか言ってなかった？言ってないよ。証文あんなら出してみろ。いいこと聞いた。これからは咲子に貸すとき消しゴムであっても証文書かせるから。そんな意地悪言わないでよ。ひな子？あ、ごめん。何？裏切りも。大小。啊，这个我已经出拍了吧？
にもらっててよかった。助かった。みんな絶対無事でいてくれよ。啊？哎，讲这画，这是啥物画传哦？画传，这就是Silent Hill啦，哎，想得到啊。有到后面怪怪呢，到底啥物？无我无开，迄是爱开，无开啊，迄是爱60嘛收满，啊无先60看无啊。开车的时阵啊，我爱走的时阵就怪怪，好烦。ここどこ？领导啊，领导，哇，很大啊，你笑。急いで咲子のとこに戻らないと。誰？シュウ？秀刚也都有听过。シュウ？リンコ？来るな！变的。
食药啊，刚刚在食糖啊，很快靠腰。无啦，无严重啦。头拄有啊，头拄约的时阵有啦。どなたか。这样看下来靠位。ここはまずい。シュウたち無事だといいけど。封顶啊！封顶是袖口啊！啊？还有什么？这个。
今のは凛子？は？あ？この野郎！シュウ？どこにいる？これで戦える。啊？唔拢共款呢？哦哦，我头拄伊叫是你的拍牌一支啦，要送你一支啦。咲子。この夢だったよね。堅苦しい神社じゃなくて駄菓子屋の娘に生まれたかったって。ここならいつでも好きなだけお菓子が食べられるよ。おやすみ
咲子。帰りな。今日はもう閉店だよ。咲子、私やっぱり咲子との約束守りたいよ。Này đúng rồi, anh Tiêu.ここどこ？これは。
啊？买啊，没有。想讨遐改袂啊，对无？诶，好呀。はははははおはよう。悪い夢にうなされていたかな。悪い夢。怪我はないか。怪我をするようなことは私がする。君は体を大事にしなさい。ありがとう。それでは行こうか、ひな子。どこ？どうした？こっちだ。誰なの？足元に注意しなさい。ゆっくりで構わないとも。
来なさい。こっちだ。ここは何の神社？君のために鍵を用意した。案内しよう。こっちだ、ひなこ。着いた。あの人についていこう。お前が。なんかこれに似た絵を見かけたような。伊这有淡薄仔可惜，伊毋是互咱看迄个画面的，伊应该互我看画面的，安尼看起来就无意无术。なんでここに？
か違うな。多分これだ。他の絵も探さないと。間違えたか。ไม่ได้พาไง
あと一つ。でもお供え物だったよね。
じゃあお前を試そう。向こう側から鍵がかかってるみたい。人はいない。受け取ってもらえて嬉しい。淡雪の紅玉より削り出して作った君のための鍵だ。私のために。その鍵を稲荷像に。先ほどの扉は客人を招くためのものだ。だがこちらの扉は聖域へ入ることを許された者にしか開かれない。私は入っていいの？もちろんだとも。君を招くために今日がある。まだ少し歩かねばならないがしばし休もうか。
大丈夫です。疲れたらすぐに言いなさい。では行こうか。ひなこ、しっかりしろ。返事をしろ。よかった。お前は簡単に死ぬようなやつじゃないよな。シュウはまだ生きてる。サクコは無事だよな。一体どうなってんだ。街から誰もいなくなってる。これは悪い夢なのか。どこに行っても化け物しかいない。悪夢以外の何者でもないな。だとしても幸運だったよ。この世界に残ったのが2人だとして、そのもう1人がお前で嬉しいよ、相棒。リンコは？俺はあいつに話があるって言われただけで、別にその。リンコは無事なのか？一緒に逃げたんじゃないのか？悪い。俺も混乱してたみたいだ。あの時はみんなバラバラに逃げた。俺もリンコの姿は見てない。こんな状況でリンコはどこへ？自分の家か。行ってみようぜ、相棒。シュウ。どうした？早く来ないと置いてくぜ。よし、しっかりしないと。とにかくリンコを見つけなきゃ。
なんだ相棒。今のこの状況、いつまでも宇宙船総ごっこをしていたい。私かお前の夢の中ってことはないよな。だったら互いの頬をつねり合ってみるか。いや、自分の方法くらい自分でつねれる。残念だが夢じゃないみたいだな。この先にある昨今とこの神社、よく行ったな。これ昨今地の郵便受けの鍵。昨今この神社を昔みたいに盛り上げるんだっていつも言ってたな。おい相棒、凛子の家はそっちじゃないぜ。ごめん、ぼんやりしてた。ここ咲子の家の神社だよな。うん。あんまり思い詰めるな。急いで凛子を探そう。そうだな、行こう。
哦，是啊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 。
誰かいるの？きっと役に立つ。気持ち悪い。ひなこか？この気持ち悪いのには触るなよ。
毒があるかもしれない。右の庭から回ってこっちに来い。分かった。念のため持っていこう。どうした？でかい化け物が出た。何？そっちまで行けないんだ。部屋に逃げ込め。俺は窓をこじ開ける。まだ生きてる。まだだ。もっと回さないと。壊れたらどうする？
ひなこ、蔵の窓だ。急げ。大丈夫か。なんとかな。よかった。純子さんに頼まれたんだ。何があってもお前を守れってな。お姉ちゃんが？ずいぶん前の話さ。さあ行こうぜ。行こう。ここで遊んだのいつの頃だっけな。懐かしいね、ここ。幼い頃この辺りで迷ってワンワン泣いた記憶がある。お前が泣くとこが想像できないぜ。もうずいぶん長いこと泣いた記憶がない。お前は何でも我慢して心に溜め込む悪い癖があるからな。春にはメダカやオタマジャクシ捕まえたっけ。水が気持ちよかったな。ほら田んぼで遊んで泥だらけになって怒られたこともあったっけ。こんな状況なのに懐かしい思い出ばかり思い出す。今ではどれも懐かしいな。辛くなったら
いつでも泣けよ。俺が絶対に相談に乗ってやるからな。ありがとう相棒。よし行こうぜ。霧が深いな。リンコのやつ無事だといいんだが。相棒、ここトゲを抜いてってどういう意味？どうしてまたここに？ここさっきも通った。
若々しい。どうしてまたここに。まずいな。武器が壊れそうだ。
转头到下眼镜，앞에。 这有声音啊！これが壊れたらどうする？你哪？大小跟大小，真是。ここさっきも通った。
こに。どうしてまたここに。ひなこ、あれ、さっきのは。早く来いよ。まずいな。ひなこ、凛子は。呼んでみよう。凛子、俺だ、シュウだ。いるなら返事してくれ。来てくれたんだ。あ、ひな子も無事でよかった。怪我はないか。家族は？私は大丈夫。でも誰もいないの。足の悪いおばあちゃんまでいないなんて、こんなの絶対に変。誰もいないし、気味の悪い怪物がうろつき回ってるし、何が何だかわからないよ。あんないい子がどうして。これ以上ここにとどまるのは危険だ。町を出た方がいい。町を出るって、お父さんやお母さんは、みんなは。助けを呼ぶためにも今は行動を急いだ方がいいかもしれない。みんなを見捨てるわけじゃない。助けるためにも一度脱出する必要があるんだ。でも町を出るって言ってもあれじゃ無理だよ。無理ってどういう意味だ？そっちの窓から鉄橋が見えるよ。霧が濃くなければ。嘘だろ。鉄橋が。どうしよう。東の鉄橋がダメなら西の県道を目指そう。柊の家の
裏山を抜けるのか？あの山越えられるの？わさび田への道がある。うちだけの抜け道だ。リンコ、念のため薬や絆創膏を持っていきたい。台所に救急箱あるよ。取ってくるね。あ、私も一緒に行こう。手伝う。相棒が一緒なら安心だ。台所どこだっけ？碰阿小。你安尼就容易，哪有可能啊？莫假笑啊！你上少爱伫较悬的所在，嘛好啊。我敢过来，其实我无介意即届的你世界都是暗迷蒙。你上少拢细暗，我就感觉水，对吧？安尼天气无水嘛，拢暗迷蒙。好啦，先安尼啦。啊，过一过，你讲，来，你讲。你讲啥？你讲有呢？哪？所以真正是这个问题，还是？安尼得啊？哦，我是感觉这应该是。是这问题啊 ，epic，但我感觉怪的，一定要60咯。是安尼，注意过来就对。哦，目睭礼拜啊。加些Konami Digital Entertainment 这些。
だ。